コアラは哺乳類の中で最も頭の悪い動物である。身体の大きさに対する脳の割合がかなり小さく、ダチョウ並みの頭の悪さ。コアラは安全な環境で生活すると寿命が野生児より長くなり、葉が先に寿命を迎える。コアラが好んで食べているユーカリの葉は他の動物が絶対に食べられない猛毒を持つ。摂取したユーカリの毒を解毒するため、コアラは20時間以上も睡眠をとる。その結果コアラは人生の8割以上を寝て過ごすことになっている。コアラの赤ちゃんは親コアラのうんこを食べる。排泄物に含まれる微生物を取り込んでユーカリの解毒ができる微生物を定着している。つまり親コアラのうんこは生きていくために必要な食事なのである。コアラには汗腺がないため汗をかくことができない。高くなった体温を下げるために冷たい木にしがみついて体温調節をしている。